Okay. Hallo. Okay. Okay.
Thank you.
Yeah.
いつどこにいても私の周りは異教である、異教である。自分の国は自分自身の皮膚の中にある。我が身が移動すればその国も移動する。生きている限り体内にあるその国を見捨てることもできず、それを体外に追い出してしまうこともままならない。そこから逃げ出すこともできそうにない。人は一人で生まれ、一人で死ぬ、一人で死ぬ。そのことを単なる知識としてではなくて当然なのだと悟ってしまっている者はすでに異郷に住む人だ。その人物は永遠の旅人となる。野や森や身一つを頼りに生きている獣や鳥と変わるところがないと気づいている。知識ではない、全身で納得していることなのだ、全身で納得していることなのだ。しかしそんなものはまれである。異教とはやや大げさに言えば、自分は生きている、自分は単なる一匹の生き物だと、一匹の生き物だと絶えず再認識を迫られる場所なのだ。それは ある種の恐怖に包まれた場所なのである。その異郷に住む人に出会うと私はある種の共感を覚えてしまう。それはその人物に対して羨望の念から出るものではない。むしろその人物が隠し持っているに違いない心の痛みを感じるからである。心の痛みを感じるからである。その人物の世界に夢を感じるからというのではない。どうしようもない諦めの気持ちを伴った心臓の鼓動が体の中をかき乱すのが感じられるからなのである。そのリズムが創造の前触れなのか、または破壊の前触れなのかはわからない。もしかしたらそれは同じものなのかもしれない。異郷の景色は夜明けと夕暮れの中だけに見えてくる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 。異郷の景色は夜明けと
夕暮れの中だけに見えてくる。異郷の景色は夜明けと夕暮れの景色の中にだけに見えてくる。異郷の景色は夜明けと夕暮れの景色の中にだけに見えてくる。異郷の景色は夜明けと夕暮れの景色の中にだけに見えてくる。夜明けと夕暮れの中、想像を破壊、諦め、恐怖、異郷、明快なる妄想、馬鹿げた努力、生きる、生きる、生きる。諦め、恐怖、生きる。生きる、生きる、生きよう、生きよう。笑った目覚めて泣いた青い空広くて
広くて白い雲消えた。あなたよ私よ離れて一つ夢見て笑った目覚めて泣いた別れて悲しくて寂しくて花よまた会えて嬉しくて思い出す花よあなたよ私よ離れて一つ夢見て笑った目覚めて泣いた青い空広くて白い雲消えたあなたよ私よ離れて一つ夢見て笑った目覚めて泣いた別れて寂しくて思い出す花よまた会えて嬉しくて思い出す花よあなたよ私よ離れて一つ夢見て笑った目覚めて泣いた夢見て笑った目覚めて